らうわなんすかこれ。いや、いーっさかな。よいいよいいよいいよ。でかい。焦るな焦るな。おでかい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 。いった。それはいった。うわ。なんすかこれ。いや。いっさかな。ナイスフィッシュです。しゃー口閉じ帯だけ51だ51だ1830あれそんなある。うい、うわでっか。これめっちゃいい魚じゃん。かわいそうだからソウさん逃がしてあげるね。ごめんねモンサマで測らせてもらっちゃって。あ、おはようございます。11月の第3週の突撃豊房バス釣り部。あ、なんか3週連続で50アップ釣っちゃってるイオさんじゃないですか。すごいっすよね、3週連続で。まあね、とんでもないっすよ。そんな11月の第3週の豊房ダムですけれども、もう冬です。一気に寒くなりましたね、うん、今日は冬の気配を感じるレベルの寒さですね。一応水温、まあガーミンの魚団ですけど、自分の魚団は 16.7、 まあ1、2度ぐらい下がってますね。まだまだ魚が釣れそうな水温ですけれども、ね、あの釣りしてる人からしたらもう冬ですよ。冬っぽいなと思ったんで、メタルの釣りを展開していこうかなと思っております。ちょっとカウンターバックなどが釣りたいんで、メタルの釣りをちょっと展開していこうかなと思っておりますんで、11月の第3週突撃豊房バス釣り部スタート。パワー。16.58 で、前回めっちゃ誘ってくれたカナタバックで今日メタルの釣り参加してみます。使い方が分かんねえわ。そんなの絶対釣れねえよ。もう一応冬よりは一段上の段々の顔面あたりを狙ってるよ。日陰寒いな。いや、釣りですよ。無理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 。もうこの時期は紅葉を見てピクニックですね。船乗ってピクニックですよこれ。全然紅葉してねえし。お前何が見えてんだよ。チャンスの時間まで横たわるのが吉です。
ソフトじゃない、やべ、初めてヘビギャロで釣れました。やった、嬉しい、めっちゃ嬉しい。ヘビギャロでよし、おめえマジでこるかと思った。ギリギリセーフ。お疲れ様でした。11月の第3週間ということで、まあ久しぶりにまたクソ動画作っちゃいましたね。まあそんなあの11月の第3週の豊田ですけど、やっぱり激渋ですね。渋いですね。いやもうなんかもう一気に寒くなって冬の気配がちょっとしてた感じはしましたけれども。そんな急には落ちないだろうと思ったけど、そうですね、逆に急に冷え込んだから昨日あたりからそれで魚も体動かなくなっちゃったね。まあそんな感じがしましたね。ちなみにヨウさん、この渋い中何本釣ったんですか？3。ヘビキャロがあの保険だったんですけど、やっぱり保険で釣れましたね。ちなみに何釣ったんですか？ HP シャットテールとドライブクロー。サイズは2インチ。どっちも2インチ。僕のクリッターフックの 2.5 インチでした。ってなるよね。保険、保険ですよ。保険だね。先週の木曜日に、普通のサイズのヘラが1トン放流されたということで。で、来月12月は、なんと、チベラの1トン放流が待ってるみたいですよ。なんだ、サイズを狙わなければ、とりあえず、バスには触れるかなっていう、そんな感じでしたかね。あとはあの急に冷え込んで魚がぎょっとして体動かなくなってる感じはあるんで、バイトがとにかく浅いんで、まあちょっと皆さん頑張ってうまくやってください。いやこれでストロングで釣りたいですね。今聞いてた俺の話。11月第3週これで完ということでよろしいでしょうか？よろしい、わかりました。じゃあ最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録高評価お願いします。じゃあまた次回の動画でお会いしましょう。またね。